あなたにとって男らしい男性はどんな男性ですか？女性が男性化し、男性が女性化している。今の日本は甘い。はい、この写真を見たらどう思いますか？もし自分の孫娘がそのどっちかと結婚するとしたらどっちの方がいいですか？孫娘か。ロリコン。Androgyny. One of the first things you notice when you come to Japan is that a lot of the men look like women. Now obviously that's just my subjective Western perception, and I'm not necessarily here to say that one way is better than the other, but it also strikes me that you don't have to go that far into the past to see that things used to be radically different. So why have Japanese men become so feminine? And what even is masculinity in the first place? Join me as we hit the streets to find out. 自分にとって男らしさは何ですか？男らしさは決断力、それからリーダーシップ、それから潔さ。潔さというのは面白い言葉ですね。それはどういう、具体的にどういう形を取りますか？潔さは悪いものは悪い、いいものはいい、嘘をつかない、正直である。男らしさ、あ、急に言われてもそうだね、男らしさね。男とか女とかはもしかしたらそんなに関係ないかもしれないんですけど、私は相手の立場に立って一言とか動作とか相手の立場に立ってなんか考えてそれをこう返せる人かなと思います。女の子を守れる強さがあるスタイル。それは物理的な感じ？物理的にも気持ちの。どうですか、男らしい男性はどんな男性ですか？かっこいい。かっこいいですね。かっこいいというと具体的にはどんなことですか？行動です。行動力のある人がかっこいいと思います。ほらさ、外見は、筋トレしてる、体を鍛えてる人、内面は女性よりも男性の方が心が優しいと私は思ってるんですけれども、家族を大事に、友人を大事にする、自分に関わる人を大事にして、自分自身の軸を持ってやりたいことを一生懸命やってる方が素敵だなと思います。心で話すことですかね。ソウルで自分が本当に思っていることを正直に伝える感じですね。 それが男らしさ。まあそうだな。あ、普段ちょっと考えないんでちょっとなかなか答え出てこないですけど、まあ男らしい男性はいざっていう時に頼りある人ぐらいですね。あと優しい人。いざという時というと守ってくれそうな感じですね。あ、そうです、そうです。はい、まあ、いざという時になれば自分がなんていうか、ね、全部責任を負うみたいなかなとか、今なんとかね、絞り出して考え出したはそういう答えぐらいしか出てこないですけども、引っ張っていってくれる人です。他には何かありますか？逆にこっちがやりたいって言ったことを叶えてくれる、嫌な顔せずにいいよって言ってくれる人です。見た目に関してはどう思いますか？あ、でも細い人よりがっちりした人の方が。なるほど、ちょっと筋肉が、はい、男らしさはね、強さ、かっこよさ、優しさ。それは具体的にどんな形を取りますか？強さっていうのは、まあ、精神的なものと肉体的なものがあるから、それは人によって違うと思うしね。あとはまあ優しさも、これも人によって違うけども、これもまあ日本的に言うとやはりね、周りに対してとか自然に対してとか、そういうところで自然にでも振る舞いだね。ちょっと見てもらいたい写真があります、はい、これはネットで見つけた写真なんですけど、はいはいはい、どう思いますか？ああ、なるほどね。はいはいはい。うん、そうですね。今の日本と昔の日本の違いはここにあると思います、うん、理想の男性像というか結構変わってきた感じ。そうですね、変わってますよね。
中性的になってますよね。性がなくなってきてるっていうのもあると思います。それに対してどう思いますか？私はこれも時代の流れやと思うんですけども、性はあるべきやと考えてるタイプです。はっきり分けて。はい、そうです。なぜこういう風になってきたと思いますか？男性が男性がこうなってきたのは、一つはやっぱり女性の社会進出とともに、女性が男性化し、男性が女性化しているっていう、やっぱその世界の流れがあるんじゃないかなと感じています、うん、そうですね。日本だけじゃないんですね。イギリス人ですけど、見てるようなところがあって、そうですよね。まあ、それは平和っていうのもあると思うんですよ。戦争がやっぱり、ね、昔は戦争があったので、戦うっていうその男らしさっていうのがなくなった社会になってるっていうのも一つ、まあ、副作用じゃないですけど、あるんじゃないかなと。戦争が戻ったら上の部分が戻ると思いますか？戻ってくると思います、はい、やはり。私、美容師の仕事してるんですけど、昔は昔ですごいこういろんなカルチャーの中ですごいこうシックな感じだとか、歴史がこう反映して、私はこうクラシックですごく好きなんですね。でも今のこの、なんていうのかな、メイク、プロメイクしてる男の子たちがいたり、女の子でもやっぱり多種多様な人たちがいて、それはそれで作ってる側からいたら面白いなと思います。昔の日本の方が男らしさがある、海外の文化とかが入ってきて増えてきたと思います。だから今まあこういうちょっと中性的というかね、そういうのですけど、僕はやっぱりこの昔の方が惹かれるというか、こっちのね、まあまあこういう人たちがダメとは言わないけど、自分はどっちかというと昔のこういうね、あなたが持ってこられた写真の上の方の方が男らしさというか惹かれるというか、まあ、私自身個人的にはそうですよね。だから今の日本ではでもこの下の方の方がっていうなんかね、というような感じがしますけどね、はい。自分のまあ遡ってみると、いつぐらいこの下の部分のタイプの男性を見始めた覚えてますか？ああこれね、もうでも結構前からビジュアル系バンドとかっていうのも出てきたりとか、だからあの X ジャパンっていうのは世界的に有名なバンドはあるんですけど、それもまあ90年代初めぐらいですから、その以降は、まあ、まあこういう人たちもどんどん見かけるようになったような感じですけどもね。侍と今の現代の日本人、そうですね、理想の男性像の変わりぶりというか、やっぱり昔の方が男らしいというか、武士としてこう戦い抜いてきた、戦うにも多分おそらくその家族だったり国だったり守るためにやってきたのかなっていうふうに見えます。で今の日本、個性あふれてる自由な部分、日本ってこう組織だったりとか枠組みが結構海外に比べたらまだまだ古いっていうか、捉えられてる部分っていうのが世界から見ても遅れてるように私は感じてます。それが少し変化していってるのかなと思うし、やっぱり海外みたいにもっと年功序列だったりとか年齢関係なしに自分の実力とか個性をもっと認識っていうか理解をしていく日本にであってほしいなと思ってます。下にある男性の見た目がなぜ主流になってきたのか心当たりありますか？まあ、この写真って言ったらなんかこう美意識が高い男性が多いイメージがあるんですけど、日本って年輩の方とかだったら男性は化粧をしないとかスキンケアをしないっていう世代ばかりだと思うんですよね。だからそういう意味でも時代が変わってきてるのかなと思います。自分の好みは恋愛の中でどういう男性が好きですか？強いて言えばどっち？私は上の日本のガッツリした方が好きです。上の方が好きですね、はい、甘い。甘いですか？甘い。今の日本は甘い。なぜ増えてきたと思いますか？この男性を好む女性が増えた、まあ、確かに人気ありますよね。ホストクラブを見たら。そうですね。めめしいと思いますか？でもめめしい、まあでも、まあ、めめしいっていうのもやっぱもうそんなものはないです。上の方が男らしいじゃ男らしい、なんか下の方はなんかちょっとめめしそうな感じがします。どっちの方が自分の好みに近いですか？好み上で。最近のこれは変わりすぎやね、結構変わってきましたね。もう変わりすぎ。まあ別に
昔の頃はね、男らしいとは別に思わない。もうこれはもう昔からのあれやから、こちらはまあ特にまああの見た目やね、まあ見た目言ったらもうハーフ的な感じね。最近はこういうのがもてはやされてるから、まあ別にこれはこれでいいと思うけど。そうですね、ステータス確かにありますよね、うん、ホストクラブとか思ったら。もし自分の孫娘がそのどっちかと結婚するとしたらどっちの方がいいですか、うん、孫娘か、まあ、ちょうどもうそろそろそういう時期やけど、そうやな、別にどっちでもいい。どっちでもいいですね、まあ、孫娘が好きな方で変わったなって思います。下の方の男性がなぜ増えてきたと思いますか。漫画、あ、漫画に出てきそうみたいな。あ、確かにありそうですよね。アニメとか漫画を現実にしたみたいな、うん、言われてみればちょっと似てますね、うん、まあ、まあ、こんなのどこの国だってこんなもんだろう。そうなんですか、うん、一つのねところだけを取り出してるからこんなもんだけども、まあ全体見たらどこの国だったよ。ほらヨーロッパだってアメリカだって、まあ、アメリカのあんまり昔はないけど、時代時代によって文化とかそれが変わっていくから、まあ、ちょっと下の方の今の日本というのは今の日本とは思えないけどね。自分の中の理想の男性像といったらどっちの方に近いと思いますか。それはあのいわゆる日本にはね、あの 保守という言葉があるけどね、コンサバティブという言葉があるけどもね、それは温故知新でね、古いものは残して新しいものは取り入れるっていうところがそういうだと思います。どちらがどちらというか言えませんね。ちょっと思考実験やってもらいたいです、うん、2つの国があって、あの1つ目の国には上の部分の男性が多い、うん、2つ目の国には下の部分の男性が多い、はいはい、どの国の方が出生率が高いと思いますか。出生率、あ、上じゃないですかね、やっぱりそんな感じします、うん、僕は なんとなくこういう人たちが全員というわけじゃないけど、あ、まあまあガツガツ昔の男性みたいに行くって感じではないんじゃないんでしょうかね、うん、こういう人たちが、こういう見た目の人が全部ね、そういう装飾系とは言わないですけども、うん、とは思いますけどね。自分が十分おとなしくないと心配している男性に何かアドバイスありますか。うん、やっぱり、自分の性を意識するっていうことじゃないですかね、うん、もう一度生きるっていうことを自分の内側を見つめてみるっていうことも大切なのかなと思います。これが好きだよみたいなのを、それを目指してもらったら、あ、そうなるかもしれないって感じで。とりあえずあのみんなに優しくしてもらったら。最近彼女が K-POP アイドルと浮気しちゃったんですけど、はい、許してあげるかどうかに悩んでる方に何かアドバイスありますか。浮気はもう理由は聞かず許さなくていいと思います。最近彼女がK-POP アイドルと浮気したんですけど、許してあげるかどうかに悩んでる方に何かアドバイスありますか。もうそんなものは許しましょう。お兄さんが密かにロリコンを見てんのかなと悩んでる方に何かアドバイスありますか。ロリコンを見てる。そうですね、まあ、それは個人の自由なんでいいと思いますね。でもまあ何事も理解される理解してくれる人もいるし、理解されないこともあると思うんですけど、自分が好きなのであれば別に気にせずにいいと思います。好きな食べ物、お母さんが作ったあの家庭料理の酢の物っていうか酢の物が好きです。あ、お母さんの料理どんな国でも美味しいですね。そうですね。日本の未来には楽観的ですか、それとも心配ですか。なんか心配やね。それってなぜですか。まず経済が発展が止まったままの感じ、うん、まあ、もちろん人口も減ってきてるし、もう一つ頑張ってほしいけど。子供を産むのを躊躇してる若いカップルに何かメッセージ、はい、アドバイスありますか。アドバイスというよりもほんまに子供はいいよ、うん、子供ほんまに子供おったらいいよ、うん、それぐらいやな。 If you're weird enough to enjoy these videos and you want to support the channel and help me make moreplease leave a donation at the link in the description. And as always, thanks for watching. Subscribe to Interview in Japan. Subscribe to Interview Japan. Subscribe to Interview Japan.